はい、どうもケンジです。ということで、イトケンコラボ始まりましたね。デスティニー8ということです。もう皆さんね、ガチャ回されたんですかね。今回僕ガチャ、やります。でもね、ジュエルが5480しかないので、10連ガチャ1回分ね、1回分しか今引けない。なので、僕はね、今回もうこの1回だけにしようと思います。前回のね、僕あのまだウィルをね、取ってないので、ウィルをね取りに行きたい。なのでジュエルは温存したいんだけど、もうここはね、もうそうですね、まあお試しで一応ね、イトケンさんも見たんですが、長いね、モーションが長い、とりあえず長い。あのこれがね、一応3つ目の技、攻撃技なんだけど、これ攻撃の際に毎回これやられるとちょっとなえるなと。であと2つが一応バフなのかな、味方バフなんだけど、これも一緒、これも長い、ちょっと長いね。あのまあまあ面白いのは面白いけど、あのどうなんでしょうね、あの使ってるうちにだんだん飽きてくるんじゃないのかなっていうのはちょっと感じるところかな。であと他ね、僕詩人が好きで、まあ、詩人はね欲しいなと思ったんだけど、詩人も今回なんかちょっとねパッとしないっていうのがあるかな。で今までの、まあそうですね、詩人に、まあ、継承させる技かな、かまあどうかな、ちょっと なんかパッとしないなと。まあバルドーも、ボストーもちょっとね単体攻撃推しかなと。まあボストーはね一応全体があるのかな、全体攻撃を持ってるし、でカウンターもあるんだけど、どうでしょうね、ここ最近のまあ流れからいくと、ちょっとどうだろうね、なんかちょっと劣化してるような気もする。まあ劣化っていうかね、遅れを取っているような気がするので、そうですね、今回はまあまあそうですね、まあ、イトケンさんがね、イトケン強しに見えるんだけどな、これへへへって感じ、このクソったらどもがみたいなね、あのイトケンさんなんだけど、まあ五択はいいということで、1回だけね、行きたいと思います。もうこれはお付き合いいたしましょう。でまあこれでね、まあどれか1体でも出たら、まあ、今回のガチャ参加してよかったかなっていう感じになるので、まあまあ1体だけでもね、この10連ガチャで出てくれたらいいなと思います。はい、じゃあ、行きましょうかね。もったいない、もったいなくはないか、置いときたかったんだけど、まあせっかくなんで、強しを取りに行きたいと思います。行きます、行った、うわ何も走らん、出た出た、寒いお付き合い、これせっかく回したのに、これで来るか。まあ何も走ってないですからね、レッド。昨日ね、僕ね、公式放送もね、実はね、見んの忘れちゃったんですよね。忘れたっていうかね、完全に抜けてたね。見てないから、ちょっとね、今回に、あまり思い入れが乗らなかったかなということで、せっかくね、まあまあコラボなので、まあ楽しんでいきたいなと思って、まあ、あわよくば出るかなと思ったんですが、出ませんでしたね。はい、10連だけ、まあそんなもんですね、甘くはないということでございます。はい、まあホームミッション、ホームミッションも今のところジュエル見えてないし、全てのミッションクリアでは、武器ですね、今回武器が8つですね、デスティニー8にかけてあるのかな、 SS 武器、そういったものが、装備品かな、全部で8個あると思います。また詳しくはね、お知らせしたいと思います。あとはイベントガチャになるのかな、イベントボックスガチャ、これですね、イベントボックスガチャ、まあ、今までの流れと一緒ですね。今回集まるこの、専用ガチャチケットでこれをボックスを回していくっていうやつですね。ボックスの中身を取っていくっていうことですね。ここもね、なんか今のところジュエルらしいものが、ここにも、D8 リストバンドがありますね。 D8 リストバンド、ジュエルがね集まらないんだよね。
ジュエルが集まらない。ここにいっぱい武器ありますね。まあ、だからやっぱこのイベントボックスガチャは極力回していかないとダメですね。うん、ジュエルがどこ見てもない。これは厳しいね。前回とガチャがねちょっとかなり僕渋かったし、でからまあ4体含んだ SS のガチャがね、2つ、同時に開催したとかねいうのもあったので、なかなかジュエルがね僕はちょっとためられなかったっていうのがあるかな。ジュエルはないですね。ジュエルがないから今度なんだろうね、あの螺旋ガチャっていうか、なんだ螺旋回路ね。今度20日にねまたリセットされるので、そこでちょっとジュエル入ってくるかなってとこですね。まあ、それでまあね、あのこの強しガチャを回すのか、あの忍者ガチャを回すのかってとこなんですが、まあ、今回はねちょっとあのまあまあお付き合い程度でね、ちょっと回してみましたが、ダメでしたということで、もしねまた引いてこのそうですね、まあ、強しでも、うん、引ければね、皆さんと一緒に乾杯ということで、固い絆交わしていきましょうということで、以上です。また次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。 KG でした。